今年に入って2度警察にお世話になったジュゴンです。さあヨーロッパのシーズンも終わり、ここから代表の大陸王者を決める大会が各地で行われます。ヨーロッパはユーロだし、コパアメリカだったりも行われますね。アジアとアフリカはもう終わったんで、この6月シーズンにやらないんですけど、リーフともそれに合わせておそらく次のシーズン6月6日から始まると思いますが、代表に関わる、代表にまつわるイベントをテーマでやってくると思います。シーズン7、各地で続々代表のメンバーが発表されているので、それに合わせてもしかしたらメンバーの更新が入るんじゃないかなというコメントをもらいました。確かにまあ今年は大陸王者が決まる年でもあるから、もしかしたらあるかもしんないね。未所属組のユーロメンバーから選ばれた選手だったり、非搭載になるような選手、さらには逆に搭載されそうな選手なんかも挙げていこうと思います。興味ある方はぜひと。早速某イーフトアプリ中国版ではユーロ関連のアップデートがもう行われたようです。中国版が先に来ると我々のイーフトに来ないんじゃないかなという不安が残りますが、一応こちらの中国版のシーズン7のテーマがバトルアットザトップオブヨーロッパ、ヨーロッパの頂上決戦とかそんな意味ですかね。明らかにユーロを意識した、そんなシーズンテーマになっているそう。これ我々にもまあそのままやってくるとは思いますけどね。同じシーズンテーマなのかは分かりませんが、まあ似たような感じでは来るでしょう。そうするとメンバーが更新される可能性もあるので、早ければ6月6日そんなこともあるかもしれません。ただ少なくてもイーフトも代表メンバーは年一更新になっているから、9月の更新が入る可能性あるんだよね。ということは各大陸王者が決まるこの大会で選ばれている選手がそのままそっくり入ってくる可能性もあるし、じゃあどういう選手が今回代表から漏れているのかで非搭載になる選手が分かったりするかもしれませんので、まとめていきます。さあ各国代表メンバーが発表されていますね。一部国に関しては多くの選手を招集してその中からピックアップするみたいな形を選んでいる国が多くあるので、完全に確定している国がちょっとまだ少ないんですけど、先ほども言った通り6月6日にアップデートでメンバーが更新される可能性も一応あるので、まだまだ確定してない国もありますが、候補メンバーは結構発表されている国多いのでまとめておこうと思います。直前に代表から漏れる選手ももしかしたらいるので、まあ、その辺が分かり次第コメントに貼っておくので、そちらも合わせて確認してください。現在撮影時点、金曜日の夜時点では大会メンバーが発表されたのがウクライナ、ベルギー、クロアチア、チェコ、ポルトガル、ジョージアとオランダかな。あとは多めの選手招集しているので、実際には漏れる選手がいるかもしれません。一応ヨーロッパの代表メンバーだけじゃなくて、南米系、あとは日本代表とかも非搭載になるような選手がいたり、搭載されそうな選手もいるので確認しておこうと思います。こんな感じで独自目線でeFootball フットボール情報を発信してますし、もちろん次のシーズン7テーマはまだ発表されていませんが、またアップデート情報とかいろいろまとめていきますのでお願いいたします。チャンネル登録まだの方はぜひチャンネル登録と、そしてショータイム予想なんかもやっておりますので合わせて確認してみてください。さあまずはドイツの方を紹介したいんですけど、ユーロに向けて27人が発表されています。実際ゲームではこのようなメンバーが収録されているかと思いますが、実は今回メンバーが結構ガラッと変わってるんで、非搭載になる選手ドイツ非常に多いです。まずはセンターバックのギンターだね。ギンターはウィーレ時代も結構使ってる方多かったし話題になった選手ですね。この選手も今回代表から漏れているので非搭載になる可能性があります。さらにみんな大好き右サイドバックで守備的189センチクロスターマンも今回代表から漏れているので近々非搭載になる可能性があります。あとはヨナス・ホフマンも今回代表から漏れています。 FP とかはね獲得したらそのまま使えるんですけど、今後通常として獲得できない可能性があるので必要な方は今のうちに取っておきましょう。あとは左サイドバックのギュンター、こちらも今回招集メンバーから漏れていますので非搭載になる可能性あり選手。あとはジューレも漏れてるね。195センチ大型センターバック、まあ、もちろん手持ち FP は問題ないんですけど、今後通常が獲得できなくなる可能性あるので注意です。あとはボルフもそうだね。スピードスタミナ99の選手です。さらにドルトムントのユリアン・ブラントも今回招集メンバーから漏れているので、今後非搭載になる可能性を残している選手。あとはアディエミもそうだね。今ドルトムントかな。このスピード瞬発99男ももしかしたら近々非搭載になるかもしれません。あとはムココもそうですね。今回漏れていますので、まあ、FP は大丈夫ですが今後通常獲得できなくなる可能性ありますのでご注意。さあドイツ以外で言うと2名紹介します。まずはイタリア代表のベラッティですね。現在はカタールのアルアラビにいるか、 ACL にも収録されていないクラブだと思うんで、そこが非搭載になる可能性があります。一応代表として収録されていたのでイーフトまだ現在取れると思うんですが、今後取れなくなる可能性があるのでご注意ください。小柄なプレーメーカータイプ。あとはですね、なんとバリオスも今回代表招集メンバーから漏れています。近々非搭載になる可能性もありますし、所属はまだゼニトだと思いますが、ゼニトでは試合出てたね。
早くゼネトから脱出してほしいんですけど、なかなか脱出する気配もなく、もしかしたら人抑えになる可能性もあるのでご注意ください。はい、ちなみにコロンビア代表の今回のメンバーはこんな感じ。アルサットにルーリベは選ばれてたり、あとはハンメスとか選ばれてんだけどね、バリオスの名前はありません。ではここから搭載される可能性のあるメンバー入りの選手を紹介していきます。まあ、今後搭載されるかもしれないので、獲得狙っている方は頭に入れておきましょう。まずはオランダ代表、ついに帰ってくるかもしれませんワイナルドゥム。現在はサウジアラビアのアルイテファックにいると思うんで、 ACL には出場してないところでもあるから通常取れないと思うんですけど、帰ってくるかもしれません。続いてはドイツ代表。ドイツ代表はメンバーが確定してないので、ここから漏れる可能性もあるんですけど、例えばゴールキーパーのニューベル、今回招集メンバーに入ってるので、もしかしたらがあるかもしれませんね。さらにドイツ代表でいうとヨナタンターも代表メンバー招集受けてるので、もしかしたら収録の可能性あるんじゃないでしょうか。そもそもレバークーゼンの選手通常が全く取れないはずですね。帰ってくるかもしれません。あとはもともとブライトンにいて今はシュツットガルト、ウンダブも今回代表メンバーに選ばれているので収録が叶うかもしれません。イハブではトルコ国籍になってるけどドイツ代表で選ばれてますね。さあ続いてフランス代表紹介していきます。25人発表されてるから多分入ってくると思います。アルイテハド、カンテ、 ACL 版として収録はされているものの、 ACL って基本 C 固定扱いだからね、代表版の通常が収録されればライブアップデートが対象になると思います。さあそしてレバークーゼンのウィングバック、グリマルド、今回代表招集されました。ただメンバーが確定してなくて29人ぐらい招集されてて、ユーロメンバーは確か26人なんで3人漏れるから、そこにグリマルドが入ってるか入ってないかは大きいですが、再収録の可能性があります。まあレバークーゼンなんで C 固定ですけど、収録されるのは嬉しいね。さらに26人発表のクロアチア、メンバー確定かな。ルカスチッチ選手はザルツブルグの選手、 EF2 にも収録可能性ありますね。29人招集しているオーストリアからはシュテファン・ライナー、ウィレ時代になんか FP とかで、週刊 FP かな、なんかで来た記憶あります。この選手も現在取れないのでまた復帰の可能性があります。あとブンデス組で言うとパトリック・ビマー、ボルフスブルグの選手とか、マインツのディフェンダーウェネ、この辺も招集されているので、もしかしたらイフトにも収録される可能性があります。そしてハンガリーからはロランド・サライ選手、フライブルグ所属のフォワードです。この選手も今回代表招集受けているのでイフトにも収録される可能性ありますね。さらにトルコからはジャン・ウズン選手、ニュルンベルグのミッドフィルダー、イフトにも収録される可能性あり。そしてスロベニアは彼が帰ってきます、ヨシプ・イリチッチ、ウィレ時代に大型2列目として話題になった選手でもあるね。彼が帰ってきそうです。一応30人招集してるんで、イリチッチ結構ベテランの選手だから漏れる可能性もまあなくはないんだよね。そしてスイス代表、スイス代表も38人招集してるから漏れる可能性はあるんですけど、ケリン・ムバブ、現在アウグスブルグにいる選手、この選手も今回招集受けてるので帰ってくる可能性あり。続いてチェコ、チェコは26人しっかり発表されてるのでおそらく収録されるんじゃないかな。レバークーゼンのコバーシュ選手、ゴールキーパー、セカンドキーパーとかなんかな、こちらも収録される可能性あるし、あとはボルフスブルグのチェルニー、この選手も今回代表招集受けてるね。多分オランダリーグにいた人だな、名前見たことあります。続いてはセルビアなんですけど、偽名収録になったみたいだね。ミリンコビッチ・サビッチは ACL と代表収録が叶ってるので、まあ、問題ないと思いますが、今回のメンバーにも入ってるし、一応アルヒラルのミトロビッチも大丈夫かな。そして日本代表でいうと今回田中碧選手が代表メンバーに選ばれているので、おそらく収録されるんじゃないかな。なぜか通常がイーハブだと3人いるんですけど、どれが本当の田中碧でしょう状態です。今ゲーム内確認したら取れないんだよね、検索しても出てこなかったんで、また田中碧取れるようになるんじゃないかなと思います。あとブラジル代表でいうとエンドリッキ選手、パルメイラスが偽名収録なので、まあ、この辺の選手がブラジル代表として収録されると嬉しいですかね。その他南米のメンバーとかも見ましたが、基本的には収録されている選手しか招集されてないんで問題ないと思います。はい、ということでユーロを見据え各国見ていきました。特に人抑えになるような可能性のあるパリオスとかベラッティとか、その辺は欲しい方は今のうちに取っておく。こんな感じでイフットボール情報をまとめてますので、チャンネル登録高評価の上またいろんな動画確認してください。今回以上です。ではまた次の動画で。